皆さんこんにちは、サックスプレイヤーの荒川真奈です。いつもたくさんのコメント高評価ありがとうございます。本日は2023年4月6日ただいま18時を回ったところです。お気づきですね。本日も野中ミュージックハウスさんにやってまいりました。数日前にパリセルマー社の公式 Facebook とインスタにこう匂わせというか告知があったんですが、2023年4月6日日本時間17時にシュプレームテナーサックスが発表になりました。イエーイ。そしてもう今日本当に運がいいことに、あのレッスンでねこちらに来させていただいていたんですよ。でもしかして現物あったりしませんかね、ということで無理を言って試奏させていただこうと思います。ということで本日は新製品シュプレームテナーサックスのレビューといきたいと思います。まあ、アルトの時もそうなんですけど、ほぼほぼ、まあ、押しかけなんです。初見大会です。もう私自身も、いやもう見るのも初めてなんですけど、私と一緒にお店を訪れた気分になって楽しんでいただければと思います。それでは早速見ていきましょう。はい、ということでケースから見ていきましょう。いやもう本当美しいですよね。このセルマーのロゴの部分にも荷物が入りますね。アルトと同じタイプのケースなので、リュックタイプ、背負うタイプです。この持ち手の部分もしっかり塗ってあるのでだいぶ安心です。そして自立する、もう本当これもありがたい。さらにやっぱりね、テナーの分アルトよりもだいぶ荷物が入りそうな感じしますよね。このセルマーロゴも可愛いです。上の小物入れだけじゃなくて下にも入るので、楽譜もね十分入りそう。 iPad とかもね入りそうです。はい、ということで今回も開けていきましょう。オープン。いやこのクロスおしゃれですよね、アルトの時同様。そして楽器も見ちゃいましょう。えい、美しいですね、本当に。このダークゴールドラッカー、本当に素敵な色してます。そして、あ、例のエンドプラグがね、真鍮製なんですよ。めちゃめちゃ重厚感あります。本当、指を置く貝の部分も美しすぎて永遠に見てられる気がします。いやー、シュプレピック、だいぶね、やっぱり形状変わってるんですかね。ここの部分すごく細い気がしますよね。アルト同様、ケースのクッション性はめちゃめちゃいい感じです。ここね、マウスピース入るんでしょう。こちらもおそらくポーチですね。ここに付属品が多分入ってるんだと思います。さらにこちらの、よいしょ、こちらの部分もね、ファスナーになってますけど、これもちっちゃいポーチになっているんだと思います。こんな感じでペンとかドライバーとかしっかり入りますよね。いやもう本当に美しいです、シュプレーム様。こちらの部分ですね、ネックソケットもいいんですけど、エンドプラグが真鍮製となっております。はい、ということでシュプレームちゃん持たせていただいております。いやテンション上がりますよね、本当に。はい、もうこのまま持って帰りたいくらいなんですけど、私普段ね、あのシリーズ3のテナーを使っているんですけど、あの持った感じ設計結構違うのかなと思ったんですけど、あのね、すごいコンパクトでまとまる感じめちゃめちゃしますね。あのキーの設計自体も変わっているっていうことなんですけど、アルト同様こうシリーズ3とか、まあ、2使ってたりいろんな楽器を使っている方も割と馴染みやすいんじゃないかなっていうふうには感じます。なんかこのストラップ引っ掛ける部分のリングもなんか場所をちょっと変わってるのかな、なんかだいぶすっきり両手に収まる感じがするので、私別にね手あの小さかったりしないのでテナーで苦労したことはないんですけど、結構手が小さい方、セルマの楽器ってちょっと届きにくいんだよねっていう方もなんかすっぽりハマるんじゃないですかね。なのでぜひこれはあの手の小さい方トライしてみてください。
そしてね、アルトの時と同様、はい、フェルマーのストラップをお借りして試奏させていただきたいと思います。まあね、持った感じは本当に先ほど申し上げました通り違和感がない感じするので、果たして音がどうなるのかやってみたいと思います。伝わりますかね。いや、もう一言で言うとめちゃめちゃ吹きやすいです。はい。で、まあ、アルトの時ほど何この楽器やばいみたいなのはないかもしれないです。革新的な感じはないかもしれないんですけど、こうじわじわ感じるというか、こうなんか痒いところに手が届くというか、こうテナーのなんかちょっとコントロールここ難しいんだよねっていう部分がすごい自然に解消される感じを受けました。こう普段アルトを吹いていて、こうテナーに持ち替えた時、どうしてもあテナーのこういうポイントってあの別個に練習しなきゃいけないよねみたいな部分がだいぶ解消される気がするので、なんて言いますか、こうアルトの感覚をそのままテナーにも持ち越せるような気がするので、すごい持ち替えが、ね、楽になるような気がしております。普段私はシリーズ3のテナーを吹いていて、まあ、別にね、あの問題なく吹いていますし、すごくいい楽器だなと思って大事に大事にあの使っているんですけど、なんか音程感というか音色感みたいなところ、やっぱり自分で作り込んで、音色を作ってる部分があるんですよね。それが今楽器が変わったところでなんか頑張らなくて済むっていうのはすごくいいところなんじゃないかなというふうに思います。もうなんか下の音域から上の高音域まですごく滑らかに音がつながるっていうのはシュプレームのすごくいいところかなというふうに個人的に思ってるんですけど、こう音のつながりが良くなるっていうことは自分の頭の中のイメージの音を再現しやすくなると思うんですよね。 C のテナーもかなり音程感とか音色感いいよなっていうふうに思ってたんですけど、より合わせやすくなってる感じがします。なんかこう登っていった時の上降系の時とかになんかこう気持ち悪くないというか、もうめちゃめちゃ気持ちよく吹ける感じがあるんですよね。なんか多分音程感っていうのはすごく自然になってると思うんですよ。なんか自分で作り込んで、こういう音を出したい、この音程を出したいっていうのをしなくてもいいっていうのはすごくストレスがなくなるんじゃないかなというふうに思っています。で、もうほんと何より一番言いたいのは低音の吹きやすさ。なんて言うんでしょう、低音ってこんな楽していいのっていうぐらい低音域がすごくスムーズになってくれてると思います。なんかこう低音ってやっぱどうしてもちょっと引っかかる、アルトの音域より下の部分ってどうしてもあーなんてな、ちょっと難しいんだよね、ふんっていう感じがあったんですけど、なんか引っかかりがないので本当に上から下までバランスよくもう自然に吹けるっていうのはすごくありがたいですし、自分のイメージそのまま楽器が助けてくれるっていう感じがするので、もうめちゃめちゃ、触ってよかったなっていう感じがしています。まあ、いろいろとね、設計的にそのキーカップがちょっと小さくなってることで反応が良くなってるとか音程感が良くなってるっていう、もう設計上のことは本当に吹いてみないと感じられないかと思うんですけど、もうね、一回触ったらもうめちゃめちゃわかります。なんか普段テナーを吹いてる人は
うわーって思うと思いますし、アルトからこう、まあ、バリトンとかソプラノとか他の楽器からテナーを吹いた人たちってやっぱなんかテナー難しいなっていうハードルがねグググッと下がる気がします。なんか公式 の、 そのホームページの、ね、文言でかすかなささやき声からこう泣き叫ぶようなこう声まで自由に表現できるって書いてあったんですけど、確かになんか引っかかりみたいなのが本当にないので、小さい音も自由自在に自分の思うように出せますし、何せ響いてくれるので、あ、私こんなに楽器吹けたんだみたいな気持ちに自分を強くさせてくれる気がしています。ちなみに公式から出ている動画見ました？ちょっと概要欄にリンクを載せておきますが、みんな大好きスミカさんもね、あの動画に出ていらっしゃるんですよ。なんだか嬉しくてしょうがなかったです。でも本当動画もすごく、まあ、皆さん絶賛してるっていうのもあるんですけど、すごいかっこいい動画になってるので、よかったらぜひ見てみてください。ということで本日はパリ・セルマー社の新製品シュプレームテナーサックスをレビューさせていただきました。この楽器は4月の7日発売ということで、価格は税抜き136万8千円だそうです。いやまあね、あの価格を見た時にいやーって思ったんですけど、まあ、確かに価値はあると思います。あの本当にテナーサックスってこんなに自由だったんだっていうのはすごくね感じたので、あなるほどなっていうところはあります。あ、消費税がもっと下がればいいのにっていうところですね。これから順次あの各楽器店さんにね運ばれていくと思いますが、もうね見かけた際にはぜひぜひ試奏してみていただきたいです。なのでお近くのね楽器店さんにお問い合わせぜひしてみてください。こちらの野中ミュージックハウスさんでももちろん試奏できるそうです。ちょっと在庫の有無とかもあると思うので、お電話でお問い合わせいただければと思います。まあ、シュプレームのアルトにしても私自身購入に至ってはないんですが、まあ、いい楽器、自分の楽器ではない楽器を試奏するっていうのは絶対経験値としてはめちゃめちゃいいと思いますし、いい楽器をこう触ってみることで、まあ、自身のねモチベーションを上げたりだとか、あの楽器を自分が手にしたらどんな風に練習するかな、どんな風に演奏ができるかなって考えるだけでも、まあ、絶対に価値があると思うんです。なのでぜひぜひ、まあ、価格に日よらずに試奏をしてみていただくことをおすすめいたします。この動画が参考になったよと思ってくださった方はグッドボタンを、チャンネル登録もしていただけたら嬉しいです。 Twitter など SNS もフォローお願いいたします。それでは最後まで動画をご視聴いただきましてありがとうございました。